皆さんは犬が出す大好きというサインに気づいていますか？犬は話せない代わりに、とある仕草で大好きというサインを出しています。いたずらだと思って叱っていたことが、実は犬が本能的に行う飼い主さん大好きというサインだったとしたら、サインを見逃して愛犬を傷つけてしまわないためにも、今回の内容をぜひ覚えてあげてください。動画の最後に、たくさんの犬を触ってきた私のトリマーの目線から、犬が最愛の人に触られて一番嬉しい場所をご紹介していますので、ぜひ最後までご覧ください。犬が最愛の人に見せる仕草1、じっと見つめる。じっと見つめられたら犬から信頼され愛されている証拠です。一般的な動物にとって目を合わせることは威嚇や敵意の表れですが、犬は人間とアイコンタクトを取る数少ない動物です。見つめ合うことで犬にも人間にもオキシトシンというホルモンが通常の3倍も分泌されるのですが、このオキシトシンは幸せホルモンとも呼ばれ、安心感の向上や癒し効果があります。見つめ合うとお互い幸せな気持ちになれるのを犬は本能で分かっているので、母のように思っている大好きな飼い主を見つめます。犬が最愛の人に見せる5種類の見つめ方。1、眠そうな目で見つめる。眠そうな目で見つめてくるときは安心してくつろいでいる証拠で、幸せだよ、大好きだよという犬からのメッセージ。愛情で満たされた犬が大好きな飼い主にのみする行動です。2、上目遣いで見つめる。上目遣いでキラキラと輝いた目で見つめるときはおねだりしているときです。遊ぼう、お散歩に行きたい、ご飯が欲しいなど目で欲しいものを訴えかけています。3、お散歩中に見つめてくる。お散歩中の楽しいという気持ちを大好きな飼い主と共有したいという意味があります。ワクワクするね、嬉しいね、気持ちいいねという気持ちを共有してくれており、犬が喜んでいる証拠です。4、不安そうな顔で見つめてくる。爪切りや歯磨き、動物病院へ行くなど嫌なことや心配なことがあると安心感を得ようと不安そうな顔で飼い主を見つめます。また雷や花火の音など怖い時にも助けを求めて飼い主のことを不安な顔で見つめます。こんな時は優しく撫でたり声かけをして落ち着かせてあげましょう。5、排泄時に見つめてくる。トイレの最中は完全に無防備なので、犬にとって排泄は不安な時間です。信頼する飼い主を見つめることで安心感を得ています。そんな時はちょっと離れたところから見守ってあげてください。犬は他の動物に比べて眉の筋肉が発達しており、上目遣いや白目など豊かな表情でアイコンタクトしてくれます。とっても愛らしいですね。犬が最愛の人に見せる仕草2、首をかしげる。犬が首をかしげるのは集中力が高まっているサインとされており、人間と同じく、なんだろう、どれだっけと一生懸命考えています。大好きな飼い主の出す音や言葉を理解したい一心で頑張って聞き取ろうと注目しているのです。犬が最愛の人に見せる3種類の首のかしげ方。1、片側だけに耳をかしげる。右か左どちらか片側だけに首をかしげるときは集中力をフル回転させ、飼い主に集中しているときに見られる仕草です。こんなときには分かりやすい言葉やボディーランゲージで犬が理解しやすいように伝えてあげましょう。2、左右交互に首をかしげる。左右交互に首をかしげるときには耳の角度や位置を調整して、その音がどこから聞こえるか、音の正体は何かを探っています。音が気になっているだけで飼い主へ集中しているわけではないと言われています。3、何もないのに頻繁に首をかしげる。外耳炎などの耳の病気や歯茎、脳、首などに異常がある場合があるので動物病院へ行くことをお勧めします。以前首をかしげた時に可愛いと褒めてもらったことを覚えていて、また褒めてもらいたくて首をかしげる場合もあります。犬が首をかしげている時は聞くことに意欲が湧いているサインなので、首をかしげている時にしつけをすると上達スピードがぐっと上がると言われています。犬が最愛の人に見せる仕草3、顔や手を舐める。言葉を話さない犬にとって舐めるという行動は
コミュニケーション方法の一つで、愛情や要求があるときに舐めます。舐める、イコール母のように思っているというサインでもあります。犬が最愛の人に見せる4種類の舐め方。1、顔を舐める。犬が顔を舐める意味は、愛情表現や信頼の証です。特に口周りを舐めてくるときは、とびっきり甘えています。また狼時代に親の口を舐めて食べ物を得ていた名残から、ご飯をおねだりしているときにも口元を舐めることがあります。2、手を舐める。犬は飼い主の手をおもちゃで遊んでくれたり、優しく撫でてくれたりするものと認識しています。手を舐めてくるときは、遊びたい、撫でてほしい、かまってほしいというアピールだと考えられています。3、慕っているときに舐める。敵意はありませんというサインで、服従している証拠です。もし叱っているときに舐めてきたら、それ以上厳しく叱るのはやめましょう。4、お手入れの際に舐める。ブラッシングやつま切りなど、お手入れをしているときに舐めてくるのはやめてほしいという意思表示です。大好きな飼い主さんに舐めることで、やめてとやんわり伝えているのです。もう少しだよ、頑張ろうねと優しく声かけしながら、なるべく短時間で済ませるようにしましょう。犬が舐めてくれるのはとても可愛いですが、犬から人への感染症の危険性や、犬がチョコレートなど人の手や顔に残った中毒物質を舐めてしまう危険性があります。顔や口周りはあまり舐めさせないようにし、手を舐められた後は手洗いを心がけましょう。犬が最愛の人に見せる仕草。4、飼い主の近くで寝たがる。犬にとって睡眠は一日の中でも特に無防備な時間帯で、昔から群れで寄り添って寝てきました。その名残から安心感を得ようと、一緒に寝る人を選ぶことがあり、母親のように思っている人と寝たがります。犬が最愛の人に見せる3種類の添い寝。1、飼い主の足元で寝る。足元は飼い主を信頼している犬が選びやすい寝場所です。大好きな飼い主に触れられて、適度な距離感で快適に眠れる場所として足元を選ぶようです。2、飼い主の枕元で寝る。枕がふわふわで気持ちいいという理由もありますが、犬が枕元や顔の近くで寝る場合、犬の方が飼い主を守ろうとしている可能性があります。飼い主に何かあればさっと対応できるようにと、顔の近くで待機しながら寝ているのです。3、飼い主の上で寝る。飼い主のことをとても信頼しており、大好きな飼い主に甘えたいという気持ちがあります。飼い主のぬくもりや匂いを感じ、落ち着く寝場所です。犬と一緒に寝ることで、犬の体調不良や震災の際にすぐ対応できるメリットがあります。また犬の可愛い寝息やいびきを聞きながら眠ると、飼い主への癒しの効果はとても大きいです。しかし一緒に眠ると犬を怪我させてしまうリスクもあるので、特に小型犬やシニア犬と一緒に寝る場合は、安全で快適な寝室を作りましょう。犬が最愛の人に見せる仕草。5、お尻を向ける。お尻を向けられると、嫌われた?と心配になってしまう方もいるかもしれませんが、実は真逆で、お尻を見せるのは絶対的な信頼の証なのです。犬にとってお尻は無防備な場所で、信頼していない相手にお尻を向けるという行為は本能的に絶対に行わないので、お尻を見せてくるのは飼い主を母親のように信頼しているサインです。またお尻は撫でられると気持ちよい場所なので、大好きな飼い主に撫でてほしいというアピールでもあります。犬が最愛の人に見せる3種類のお尻の表現。1、お尻を向けて寝る。後ろにあなたがいて安心という信頼する飼い主にのみ見せる行為です。心の底から信頼する母親のように思っている人にしかしない行動です。2、お尻をぶつけてくる。お尻をコツンとぶつけてくるのは、信頼する人にだけ見せる甘えのサインです。飼い主に甘えたい、気を引きたい、かまってほしいという気持ちをお尻をぶつけて表現しています。3、急に駆け寄ってきてお尻をくっつける。緊張や恐怖を感じた時に、急所であるお尻を飼い主に押し付けることで安心感を得ようとしています。家族の中でも特に信頼する相手にしか行わない仕草です。4、叱っている時にお尻を向ける。叱っている時にお尻を向けた場合は、拗ねたのではなく、相手に落ち着いてほしい
と伝えている可能性があります。これはカーミングシグナルと呼ばれ、犬が相手に落ち着いてほしい時に見せるサインです。犬はお尻の匂いをチェックすることで相手を判別し、コミュニケーションを図っているので、犬にとってお尻は大事な場所なのです。お尻を向けられたら、ただれていないか汚れていないかなど、こまめにチェックしてあげることをおすすめします。犬が最愛の人に見せる仕草。6、トイレをしたと報告に来る。野生時代、子犬は匂いを残して外敵に居場所を知られないよう排泄後に母犬に片付けてもらっていました。その名残で、母親のように思っている飼い主に早く片付けてと本能的に知らせに来ることがあります。愛犬が排泄後に知らせに来ないからといって母親のように思ってもらえてないんだと思う必要はありません。犬のトイレ事情はみんなバラバラで、個性があり、知らせに来ない犬もいます。犬が最愛の人に見せる3種類のトイレ後の行動。1、排泄後に吠える。犬はとても綺麗好きで、自分の生活範囲であるケージやお庭を綺麗に保ちたいという本能があり、飼い主に早く片付けてと吠えてアピールをしている場合が多いです。吠える他にクンクンと鳴いたりして知らせることもあります。2、排泄後に飼い主の周りをぐるぐる回る。排泄後、飼い主の周りを嬉しそうにぐるぐる駆け回ったら褒めてほしいという心理の表れだと言われています。特に子犬の時のトイレトレーニングでたくさん褒められた経験のある犬に多い仕草です。3、排泄後にダッシュする。排泄ができたことに対する喜びや解放感からダッシュすると考えられています。そのため子犬や若い成犬に見られることが多いです。また中にはお尻に痛みや違和感があり、ダッシュすることで違和感を振り払おうとしている場合もあります。人間がトイレに行くと犬がついてくる場合も深い愛情の表れだと言われています。犬は群れで行動していた際、お互いに仲間の身を守っていた名残から、飼い主が安全にトイレをできるよう本能で守っているのです。犬が最愛の人に見せる仕草。7、お気に入りのおもちゃを持ってくる。犬がお気に入りのおもちゃを持ってくる時の気持ちは、遊びたい、かまってほしい、自慢したいです。犬にとってお気に入りのおもちゃは好みの匂いが染み込んだ世界にたった一つの宝物。そんな宝物を飼い主に見せたり渡したりするのは、飼い主を心から信頼しているサインだと言えます。犬が最愛の人に見せる3種類のおもちゃの持ってき方。1、おもちゃを持ってきて飼い主に渡す。もともと犬は狩りをしていた動物で、獲物をリーダーに持っていく習性がありました。その名残からおもちゃを獲物と見立てて飼い主に持っていき、これ見つけたよと報告しているのです。母のように信頼する飼い主にしか見せない行動で、この時の犬には認めてもらいたいという承認欲求があります。こんな時にはよく見つけたねとたくさん褒めてあげましょう。2、持ってきたおもちゃを飼い主に渡さない。おもちゃを持ってきたのに渡さない時は、遊んでほしいサインです。このおもちゃいいでしょうと見せびらかし、遊びに誘っているのです。こんな時はおもちゃを取るふりをして構ってあげると喜んでくれる子が多いです。3、寂しそうな表情をしながらおもちゃを持ってそばで待っている。注目されたい、自分の存在に気づいてほしいというサインです。飼い主と触れ合う時間が足りていない時に見られる行動で、あまり構ってもらえず寂しい思いをしている可能性があります。こんな行動を見せたら、愛犬との時間を十分に取れているか今一度振り返ってみてくださいね。大好きな飼い主にプレゼントとしておもちゃを持ってきてくれる犬もいます。犬が嬉しそうにおもちゃを加えて持ってくるのは、あなたのことが大好きだからです。犬が最愛の人に見せる仕草。ワッチ、飼い主のものを欲する。犬が飼い主の服やバスタオルで遊んでいたら、ただのいたずらではなく愛情の表れの可能性が高いです。服は飼い主の匂いが最も強く残るものなので、人間よりも格段に嗅覚の優れた犬は、安心感を得るために母のように思う飼い主の匂いのついたものを欲しがります。犬が最愛の人に見せる3種類の飼い主のものへの行動。1、
飼い主の服の上で寝る。犬が飼い主の服やバスタオルの上で寝るのは、飼い主のことが大好きだからです。服やタオルには、飼い主の匂いがしっかりついており、その上に乗っていると、犬は大好きな飼い主の匂いに包まれて、安心感を得て、ぐっすり眠ることができます。2. 飼い主の靴やスリッパを隠す。飼い主の靴やスリッパなどを隠す行為は、大好きな飼い主に、もっと遊んでもらいたい、構ってもらいたい、というアピールだと言われています。食べ残しや気に入ったものを、隠す、という行為は、犬の古くからの習性ですが、隠したら満足して、隠したことを忘れてしまうこともあります。3. メガネを噛む。犬が飼い主のメガネを噛む心理は、おもちゃだと思って、遊んでいる場合がほとんどです。犬にメガネを噛まれてしまわないよう、メガネは、犬が届かないところへ保管しましょう。また、サングラスは表情が見えにくく、警戒心から壊してしまうということもあります。犬が飼い主のものを欲する心理は、大好きな飼い主の匂いが欲しいということ、使わなくなった服やタオルなどを寝床に置いてあげるといいかもしれません。犬が最愛の人に見せる仕草、ヒュー、寝相が悪い。犬は野生時代、敵の襲撃に警戒し、眠りが浅かった。と言われていますが、家庭でペットとして飼われるようになり、睡眠中の警戒心も徐々に薄れてきました。寝相が悪くなるほど爆睡しているのは、完全に安心しきっている証拠で、お行儀が悪いのではなく、飼い主を心底信頼し、母のように思っているのです。犬が最愛の人に見せる4種類の寝相。1. 仰向け、へそ天。犬がおへそを天井に向け、仰向けで寝ている姿は、へそ天と呼ばれ、リラックス状態は最高潮です。犬の急所であるお腹を無防備に見せており、飼い主や家族のそばですっかり安心している状態です。2. 横向き、息倒れね。犬が体を横向きにして寝ている時もリラックスしている状態です。息倒れねとも呼ばれ、犬にとって体を休めるのに適した姿勢で、この姿勢で寝ている時は、ぐっすり熟睡していることが多いです。3. 伏せ、スフィンクス型。犬がスフィンクスのように伏せて寝ているときは、周囲の環境に何らかの不安を感じ、すぐに対応できるよう準備しつつ寝ているときによく見られる寝相です。安心はしておらず、眠りも浅い状態です。ただ、暑い時期はフローリングなどでお腹を冷ますためにうつ伏せでリラックスすることもあります。4. 丸々、ドーナツ型。犬がドーナツのように丸まって寝る姿は、犬の一般的な寝相で、丸まって内臓を守り、体温を逃がさないようにしています。寒い場所では丸まって寝ることが多いですが、もし暖かい場所で丸まって寝ていたら、緊張状態で身を守ろうとしている場合もあります。また犬が最愛の人に見せる仕草として、いびきもあります。犬がいびきをかくときは、病気の場合を除き、リラックスして熟睡している時だけなので、信頼できる飼い主と暮らす家だからこそ、安心して、いびきをかいているのです。10. 真似をする。ペットは飼い主に似てくる、とよく言われますが、犬が人の真似をするのは、犬の古くからの習性です。生きるために必要なことを学習するため、子犬は、母犬や、群れの仲間の真似をし、生き抜いてきたので、その名残から、犬は、母親のように思っている、信頼する飼い主の真似をすると言われています。犬が最愛の人に見せる3つの真似。1. あくびを真似る。犬は人と同じように共感する能力があります。犬があくびを真似したら、飼い主をよく観察し、眠いなという気持ちを理解し、共感している証拠です。これは特別な絆のある大好きな飼い主だからこそしてもらえる行動です。ハイハイを真似する。犬が赤ちゃんの隣でハイハイを真似する動画を見たことがある方もいらっしゃると思います。赤ちゃんに興味があり、大好きな仲間の一員だと思っていると、可愛い、いや、お世話してあげたいという感情が芽生えて、ハイハイを真似ます。 3. うなずきを真似る。大好きな飼い主たちの話の輪の中に入りたいという気持ちから、人間のように、うん、うん、と、うなずく真似をすることがあります。仲間の真似をするという、野生時代の名残から来ている行動ですが、人間のように、うん、うん、と、うなずく姿は可愛すぎますね。真似をされる、イコール、
愛されていると思うと真似をされることが嬉しくなりますね。飼い主が気づいていないだけで、もしかしたらあなたの愛犬も何かしらの真似をしているかもしれません。ぜひ注意深く観察してみてください。犬が最愛の人に触られて一番嬉しいところ、トリマーの経験上、犬が触られて一番気持ちよさそうにするのはダントツで耳の後ろです。毛玉が隠れていないかなとチェックするために、少し耳の後ろや付け根を触っただけでうっとりする犬もいます。犬によって気持ちいいと感じる場所に個体差はありますが、耳の後ろは犬にとって非常に敏感な部位で、脳に近い耳の後ろを優しく撫でると、その気持ちよさが犬の脳に直接作用し、安心感や幸福感が高まると言われています。ぜひ耳の後ろを優しく描いてリラックスさせてあげてください。愛犬とあなたがより深い絆でつながりますように。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をして次の動画もお楽しみください。